5月の1日のメーデーに読売テレビが僕にインタビューしてるんですよ。で今年の春闘はどういう春闘ですかっていうね、当然やっぱり働いてる人の利益権利要求を大きく前進させるような春闘にしなければならないみたいなことを僕が話してるんだけど、そのテレビクルーというかね、インタビューした記者、それが家来てたんです。だからもうこれ出来合いやなというね。だから僕が逮捕された日にそのメーデーで僕が喋ってる画像を流すわけですよ。だからマスコミの人全て僕は嫌いではないんだけど、やっぱりこれまでの松本のサリンの問題も含めてやっぱりメディアスクラムっていうかね、怖さっていうのはもうなんか権力と資本とそういうマスコミが一体化してね、何が何でもその犯人に仕立て上げようっていうね、もうそれが怖いなっていうね。だからやっぱり向いてる方向が違うんじゃないのっていうのは日本のマスコミに対してはいつも思ってましたね。許されへんな思ったのは裁判所の在り方やね。もうこいつらはもう報復来た官僚やなっていうね、大事な証拠であったりとか、弁護団が一生懸命書いたね準備書面とかそんなもん読んでないやろね。読んでたらあんな判決絶対出せないですよ。ちゃんとやっぱり事件見てないなっていう。で、外形的には憲法28条で我々労働組合の権利っていうのは認められてるけれども、全くそれ認めようとしないですからね。逮捕されてない人でもやっぱりちょっとね変わってきたなっていうところを見ると、やっぱこちらからやっぱ話しかけていって何か心配なことあるんかっていう話もしたりとか、医療業務妨害のでっち上げの冤罪やと、こんなん権力が作ったね事件なんだから、やっぱり動揺することなくやっぱり帰ってくるまでやっぱ組合守って一緒にやっていこうよっていう話はずっとしてましたね。連帯労働組合って怖い労働組合っていうねイメージだけがねあるみたいだったんでね、最近はやっぱり皆さんとか、MBS もああいうこうねドキュメンタリー撮っていただいたりしてだいぶこう社会的にねなんか認知されるようになってきたから、確かにやっぱりこの建設関係の労働組合ですから、ここにいてる組合員ってちょっと猛者みたいなやつが多いんですよ。でもやっぱりみんなここはね、泣きそうだわ頑張っていかんとね。今いろんなことあったけどここに残ってくれてる人たちっていうのはやっぱり誇り持ってやってくれてるんでね、なんとか反転攻勢したいし、この業界全体も一回ね変革させるっていう力になっていかんだかなと思ってますから、僕の力はないけどもやっぱり生コン支部でどうなんて聞かれた時にみんなねしっかり凛としてこの運動を進めていってるよっていうことは伝えたいなって思ってます。